帰りですか何ってちょっとした運動ですよ体を動かし足りないときはここで取り返してから帰ってるんです っ前に会ったしそろそろ帰ろうかなはい僕が追いかけられたわけじゃないんですけど怪しい男性が女性の後をつけてて僕が助けてあげたってことがありました助けたって言っても大したことしてないんですけどね男性は僕が腕をつかんだら。 ごめんなさいって逃げちゃって女性に感謝されましたか女性に名前を聞かれたけど名乗るほどのものじゃありませんって帰ってきちゃいましたはいわかりました <laughs> ありがとうございますプロデューサー ヒヒ女の子扱いしてもらったから新鮮な気分でこの話友達にすると大体「僕が捕まえた人に怪我はなかったのか?」とか言われるんですよ失礼ですよね